どうしたです、今日なんですけど、勇気橋本から2023年秋冬3回目とかですかね、デリバリーございましたのでご紹介しようかなと思います。今回は結構今シーズンキーとなるようなアイテム入ってきました。まずこちらですね、カーディガン、はい、モヘアのカーディガン入ってまいりました。ブランド初ですね、初の2色ですね、白黒と、まあ、赤黒みたいな、感じです。で、まあ、これ後で着るんですけど、何柄かというと、ちょっと遠目で見るとね、なんとなく分かるかもしれないんですけど、これ実はヘビ柄なんですよ。パイソン柄、パイソン柄を、まあ、このモヘアのちょっと毛足が長い感じ でこう毛を描いて、まあ、柄と柄のがちょっとこうぼやけてるんであれなんですけど、 見るとちょっとね、言われてみるとなんとなく分かりません。パイソン柄なんですよね、これ実は。パイソン柄をこのちょっとふわっとしたモヘアで、表現したっていう、これ結構一押しです。今期らしい、はい、アイテムかなと思いますね。と、はい、出ました。昨シーズン大好評でした、このクラッシュデニム。今シーズンも一応こう継続品番として、リリースされましたということですね。ブルーとブラック、こっちは僕よく履いてます、買いました。で、昨シーズンと一緒なんですけど、基本ただ今シーズンちょっと丈がね短くなりました。先シーズンです、結構長かったんですよ。で、僕ももういいやといいやつって、クラッシュリングだし、もうズルズルに引きずって、もう、この裾のところズタボロになってる感じ、もう、勝手に裾上げというか、うん、地面でこすって裾上げみたいな感じになってたんですけど、今シーズンちょっとね若干、少し裾が短くなったので、まあ、もうちょいより履きやすいかなっていう、感じです。そこら辺がアップデートされてますね。ということで、まあ後で履いて準備します。じゃあカーディガンから着ます着きました。白黒の方ですね。最初に言っていきます。こちらサイズ M ですね。 M サイズでお値段4万2000円です。はい、こんな感じ。まあサイジングどうですか、ちょいゆったりって感じ、ちょいゆったりの、うん、サイジングでございまして、なんかめちゃくちゃでかいとかオーバーとかそういう感じではないですね。どうでしょうか、はい、だからサイジングでなんか色をつけようとかそういうアイテムではない感じですね。はい、ね、これね、まあ、パイソン柄って結構強いじゃないですか。結構バキッとパイソン柄って結構インパクトがあってパンチ強めなんですけど、まあ、それをニットで、しかもこのちょっとこうモヘアでね、やることによってこの柄がねちょっとボケいい感じにボケてね、一瞬なんだみたいな、一瞬のノルディック柄とかなんかそういうちょっとこう民族っぽい柄かなと思いきや、言われてみるとこれ実はパイソン、なんかその辺のなんかパイソンっていう超ちょっと強めの、うん、柄をこのちょっとこう毛足の長いふわふわっとしたこのモヘアのニットで表現することによって、ちょっとこの絶妙なバランスというかね、うん、あんまないですよね、モヘア、スネークでパイソンでモヘアって。で、まあ、そもそもモヘアのカーディガン自体ブランド初ということで、今までやってこなかったので、まあ、非常にこう今シーズンらしいアイテムなんじゃないかなと思います。はい、で生地感はね、はい、モヘアです。ちょっとこうふわふわっとしてる感じでございまして、うん、チクチク感もなくて非常にふんわり軽い感じのニットでございますね。まあ、今シーズンちょっとロックっぽいようなテイストもあるので、ちょっとこうグランジというか、はい、かわいいですよね、普通にかわいい感じ。こっちの色もですね、これもね、赤もね、この絶妙にバキバキの赤じゃなくて、ちょっとこうワインレッド寄りのトーン落ちたような赤なんで、非常に着やすいかなと思います。はい、おすすめです、超おすすめですね。じゃあ次パンツ履きます。すいません、カーディガン5万2000円です。僕さっき4万2000円って言いました、嘘つきました、5万2000円です。はい、デニムです。じゃーん、ということで、はい、
だいぶこうコレクションの中でも存在感が強い、まあ、23SS で非常に大人気のね、大人気のモデルだったんですけども、はい、こんな感じです。で、シルエット形自体は、まあ最近結城橋本が、定番としているツイストのワークパンツがあるんですけども、それと形は一緒です。シルエット一緒です。なんでなんかワークパンツと履き心地が非常に近くなった感じしますね。丈が、うん、まさにツイストのワークパンツと同じくらいの感じになって非常に履きやすいですね。僕は昨シーズンのモデル持ってるんで、だいぶあれ丈長かったんで、うん、本当にズルズルだったんですけど、これ絶妙にちょうどいい、本当にちょうどいい、うん、本当に。まあこれかかとの方がちょっと裾が短くて前の方が長くなってるんですけど、ちょうどいいっすね。はい、アップデートされてるなという感じです。でこちらサイズ44でお値段4万5000円でございますね、はい、かっこいいよなこれ。どうですかこのカーディガンと合わせて、ちょっとまあロックっぽい感じでいいんすよね、このクラッシュデニム、はい、もうよく履いてるんですけど、非常にかっこよくておすすめなんですよ。結構激しめにこの前に入ってますからね、ザザーッとザザーッと、はい、でこれ夏場ってね、まあ、これプチ情報なんですけど、夏場ってデニムってちょっと暑いとかね、ちょっとなんか重たいよっていう人も、これクラッシュデニムだと結構涼しいんですよね。こっから通気性というか、はい、あるんで、結構ね夏場に履いてるとね、意外にこれクラッシュデニム涼しいなって、はい、ということで、まあデニムなんで一年中履けるかなというふうに思います。かっこいいよな、形がマジでいいんでね、僕の形好きで、はい、形がめちゃくちゃいいんでね、程よいボリューム感っていう、もうこうちょっとツイストしているので非常にこう立体的なシルエットとなっておりますので、おすすめです、はい、春夏でねちょっと買えなかったという方、これ速乾だったんでマジでぜひおすすめです。そんな感じで、概要欄にリンク貼っておきます。ぜひともチェックしていただきたいと、基本的に再入荷ございませんのでよろしくお願いします。そんな感じですでは。